猫はプライドが高くて繊細。知らずに傷つけてるかもしれません。今回は、猫をへこませてしまう飼い主の NG 行動を5つ紹介します。まず1つ目は急に大きな音を出すこと。大声や物音に猫はとても敏感で不安になります。2つ目は無理に抱っこする。気分じゃない時に捕まえると信頼関係にひびが入ることも。3つ目は名前を呼んで叱る。名前怖いことという印象がつき、呼んでも来なくなります。4つ目はしつこく構いすぎる。甘えたいタイミングは猫が決めたいもの。そして5つ目は寝ている時に無理に起こす。安心している時間を邪魔されると強いストレスに。猫との距離感を大切に、心地よい関係を築いていきましょう。今回の情報が役に立ったと思ったら、いいねをお願いします。